そんなバカいる？パックリ割れていることに気がついたんですね。3年かかりました。感動です。本当アトモスです。こんにちは。今日は約3年前に買ったコチョウランが無知ゆえの無謀な栽培で一度はボロボロになったもののネットや本から学んだことをコツコツ実践して3年目の今年初めてお花を咲かせることができたというお話です。うちにはですね、2種類のコチョウラングループがあります。最初のグループはこちら、コチョウラン1期生、2021年3月から5月にかけて買ったグループです。それ以外はそれ以降に買ったコチョウランです。説明が適当です、すいません。この1期生には思い入れがありましてね、名前もついています。買った順から1号、2号、3号、4号、5号、まあモーニング娘。の初期メンバー5人と同じですね。5号まであるにしてはここに3つしかないですよね。人生で一番最初に買った1号はもうお亡くなりになってます。で、2号、3号、4号、5号、5号もまたお亡くなりになったんですね。はい。で、こちらの2号ですね、まあ、一番この中で先輩なんですけど、まあこんな状態なんですね。ここが本物の本体の葉っぱで小株、これは2個目の小株が出てくれてます。こんな姿になっていますが生きてます。コチョウランって強いですよね。で、こちらが3号、今回の主役ですね。あー、初めてお花が咲いたんですよ、3年目にしてね。で、こちら4号、はい、この子もこんなに小さいのにあの花芽をあげてくれてるんですね。見えるかな。植物に何の興味もなかった私がなぜコチョウランに興味を持ったのかというと、友達が持っていたミニコチョウランを見たのがきっかけです。コチョウランって、まあ、私にとってですよ、あの政治家が当選した時に事務所に飾られる高価で大きな花というイメージしかなかったのに、こんな小さくて可愛いものがあるんだって感動して、知識もないままにスーパーでお値打ちなコチョウランを買ったんですね。で、その時の植え込み材がバークチップだったんですよ。今でこそそれがコチョウランの植え込み材として優秀なものだと知ってますよ、勉強したんでね。でもその時はね、ランのラの字も知らなかったので、私はえ、なんで木のクズに植えられてんのこれ、スーパーっていうところは本当適当だなと思って、急いで普通の野菜用の土に植え替えちゃったんですよ。そんなバカいる？いや、皆さんそんなバカなと大思いでしょうが、初心者っていうのはそういうもんなんですよ。本当に私初心者だったんですよね。もう今考えるとね、恥ずかしいというか恐ろしいですよね。はい。で、その後にですね、その友人からね、コチョウランを土に植えちゃダメなんだよっていうことを聞いて、またパニックですよね、私ね。土に植えちゃダメなのって。で、慌てて花屋さんに植え込み材を買いに行って、もう一度植え替えたんですね。この時点で株はかなり弱ったと思います。改めて土がいらないコチョウランというものに俄然興味が湧いてですね、私ね、ネットで猛検索したんですね。で、その中でコチョウランは着生植物と呼ばれ、木などに着生して育ち、土を必要としないことを知ったんですね。通常の植物の根は土の中にあり、細くてか弱いものなのに、こういうふうにですね、コチョウランの根っこはうどんのように太くて緑色で外に出ていて、普通の根っこと全然違って断然かっこいい。さらに調べていくと、コチョウランの水栽培という栽培方法があることを知って、根っこが見える栽培法にチャレンジすることを決断しました。
植え替えたばかりの胡蝶蘭をさらにまた引っ張り出して逆さまにして1週間乾燥させ、それから水栽培を開始しました。それからですね、いろんな空き瓶の中に入れて、これも本当に様々ですよね、形がね。で、水を注いで根っこを眺めて、で楽しむ日々だったんですね。この頃は毎日胡蝶蘭の写真を撮ってましたよ。あの根っこの先の根幹がね、また綺麗でね、黄緑色でね、それをちょっと伸びたって言っては、もう毎回パシャパシャ写真を撮ってたんですね。はい。ただですね、初心者の私が闇雲に始めてしまった水栽培なので、株はどんどん弱っていきます。心配になった私はネットから異常なほど情報を集めまして、でアジア系のランチューバーさんが紹介していたバナナの皮をつけた水にこの株をつけてみたりですね、韓国のランチューバーさんが紹介されていたこう株をですね、こうやって逆さまにして入れて、こうですね、葉っぱから水を吸わせる方法を試したりしました。かと思えば、胡蝶蘭は着生植物なんだから水につけなくてもいいはずだと思い立って、針金で籠を編んで入れてみたり、果物を乗せる籠に根っこむき出しの胡蝶蘭をそのままひょいっと乗せて我流の空中栽培をしてみたり、今思えばそら恐ろしいことをいろいろやってましたよ。そんな中、ここにいた1号ですね、1号は購入から半年でお亡くなりになり、2号は葉っぱを1枚だけ残して虫の息、4号、こちらの4号と5号は株が非常に弱ってポリ袋製の ICU 行き、こちらの3号だけは葉っぱと根っこをなんとか保っている状態でしたが、どんどん生気がなくなっていきましたね。こう葉っぱも柔らかくなってしまいましたね。翌年ですね、2022年ですね、は低温処理という言葉を知らず、どの株からも一つも花芽を出せなかった私です。正直心がくじけそうになりましたが、春になり温度が高くなるにつれ、葉っぱですね、新葉が出てきたり、根っこの根幹がまた出てきて伸びてきたり、それを見て私は元気を取り戻しました。まあ、あの胡蝶蘭も元気を取り戻しました。私だけじゃなく、はい。そして忘れもしないその年の冬、2年目を迎えた1期生の中で3号と4号に初めて花芽が上がったんですね。散々な目に合わせてしまった1期生たち、その中からよもや花芽が上がろうとは、さらにつぼみが2つついて膨らみ始めたんですね。1期生から初めて開花株が出るかもしれない、私はとても有頂天で、こうつぼみにねせっせと霧吹きをしたり、定期的にこう葉っぱを拭いたり、1日水を入れて4日乾かすという半水栽培のサイクルを守っていたんですね。つぼみはだんだんと大きくなって、そしてだんだんと赤くなっていったんです。赤い花が咲くから赤いんだろうなと思って期待してたんですけど、つぼみは一向に開かないまま1ヶ月が過ぎました。いや、いくらなんでも時間かかりすぎですよねと思って、そうよくよくつぼみを見るとシワシワだったんですね。これって死んでる？もうとってもショックでした。天国からもう地獄でしたね。ここまでつぼみ膨らんだのにどうして、何が足りなかったのと混乱していたんですけど、まあこのままね放っておいても株が消耗してしまうだろうと思って、断腸の思いで家計を切りました。でシワの寄ったつぼみをねそーっと指で開けてみたら、中はちゃんとお花になる準備ができていたんですね。ほんと咲かせてあげられなくてごめん、つらかったですね。
はい、で2023年春、その年はやる気満々でした。去年ですね、もう今年は絶対咲かせてみせる。まず4月まではよく日光に当てるようにしました。日本の日差しは紫外線がちょっと強いかもしれないですね、ドイツよりね。ここでは4月ぐらいまではよく日光に当てるようにしていました。ベランダで溜まった雨水を水やりに使ったりしました。肥料も定期的に与えるようにしました。5000倍に薄めた肥料を1週間に 1.5 回与えました。つぼみが咲ききれなかったのは栄養不足だったからだと推測したんですね。で、9月に入ると窒素ゼロの花芽形成肥料ですねを使いました。リン酸が多いものですね。で、ベランダで最低気温13度になるまで外置きにして低温処理を施しました。そして10月には花芽が出ました。この子はちょっともうちょっと遅かったですね。で、寒くなり室内に取り込んでからもできるだけ窓越しの日光を与えるようにして雨水、肥料を与え定期的に換気もしました。花茎は少しずつ伸びてつぼみも3つつきました。去年より1つ多いつぼみです。しかし喜ぶのはまだ早い。つぼみがついても咲くとは限らないことを去年の失敗から学んだからですなんで力説してるんですかね、私ここね。つぼみは水分が必要であることを今回学んだんですね。去年は霧吹きをしたりして湿度を上げることばかりに気を使っていましたが、今年は水を入れる期間を長めにし、乾燥期間を1日から半日と短くしました。根っこを完全に乾かしてはダメだとロンドンで買った育成本にも書いてあったので、それにも勇気をもらい、それをずっと実行してきました。2024年2月10日忘れもしまい忘れもしないしまいじゃない2月10日ですね。一番大きなつぼみの下の方がですね、パックリ割れていることに気がついたんですね。これは咲き始めているのか壊れかけているのかわからない。2月11日開こうとしているようです。翌日2月12日やったー、咲いたー、本当によかった、嬉しい。こんな色の花だったっていうのをすっかり忘れてましたよ。長く待ちすぎて忘れてましたね。3年かかりました。感動です。本当私のこの水栽培で咲いてくれて嬉しいです。本当サンゴよく頑張ったね。もう家に来てくれて本当ありがとう。3年前近所のスーパーであなたを見つけることができて本当によかった。頑張ってくれましたよ。はい、もうね、本当に2個目のお花もね、こういう風に咲いてくれたんですよ。かわいいですね。あともう一つのつぼみが無事咲いてくれることを祈るばかりです。はい、ということでですね、今回は3年越しに咲いてくれた1期生3号のご紹介でした。いろいろ失敗したり間違った方法で栽培したりと、この株には随分苦労をかけました。まあ、こっちもこっちももう1期生にはみんな苦労をかけました。でも3年かけてね、お花を見せてくれました。皆さんも新しいことにチャレンジすると失敗してしまうこともあるかもしれません。それでも諦めないでください。失敗から学ぶことは多いですし、胡蝶蘭は可愛いだけでなく丈夫です。きっと一緒についてきてくれると思います。ご自身がやってみたいことにぜひチャレンジしてみてくださいね。ではまた、最後までご視聴ありがとうございました。そしてもしかしたら高評価ボタンを押してくださったそこのあなた、あざーすありがとうございます。はい、ではまた次の動画でお会いできたらまた嬉しいです。はい、今日は以上です。ありがとうございました。さよなら。